2曲目は、フォルクローレといえばこの曲「コンドルは飛んでゆく」をお送りします。見るからしく、コンドルは飛んでゆくの一番最後エンディングってケーナの音でかっこよく渋く終わるのが普通なんですけど、私たちらしくちょっと陽気な終わり方になっているので、ありがとうございます。なので、そこを楽しんでいただけ私はとても気に入ってる構成になってます。その構成も考えたのもここのサピートさんがちょっと考えてくれさいました。ありがとうございます。俺も考えたの。俺もそうです。それで、ムナスカチャイでも手拍子していただいたように、マイクが下がってる。ミルカの曲は黙って聴いてるんではなく、演奏があまりうまくない。黙って聴いてるんではなく、音を楽しむ音楽として、手拍子なりもちょっとこうやって踊っちゃうなりしても全然構いませんので、ぜひぜひこう一緒に参加していただけたらと思います。で、今度は飛んでいくも手拍子ができやすい曲なので、ぜひぜひよろしくお願いします。で、その次の曲もトゥナパピータって曲ですが、はっってやるところもあるので、それも一緒にやっていただけたらいいと思います。なので楽しんでください。ありがとうございます。では今度
のカルカスのパピータっていう曲です。パピータは小芋ちゃんって感じですね。小芋ちゃん、女性を小芋ちゃんに例えて、愛の歌を歌うという、ラテンアメリカ、ラテンっぽい感じの歌詞ですので、リズムのもう楽しい陽気な、ティンクのリズムになって、ぜひ皆さん手拍子しながら聴いていただければと思います。イレバラティよく知ってますね。踊れる方はぜひぜひ踊ってください。こんな踊りもあるんですけど、イレバラティこれをね、3回ぐらい出てくるので、ぜひぜひお付き合いくださいまして。このおじさんがね、お兄さんがね、こうやってやると、作詞の前はここでやってください。どうぞお座りください。ゆっくりどうぞ全然大丈夫です。どうぞこの辺から、はい、こちらの前に行きますよ。「
知らせを一つ今日プログラムと一緒にお渡ししているパンフレットの中に豊草薙さんのパンフレットが一番入っておりますけど、この中でも豊草薙さんにお世話になっている方がたくさんいらっしゃるのではないかと思います。で今、皆さんご存知のように闘病中で、いろいろと治療に思い出ということで少しでも CD の売り上げに貢献できたらということで今日パンフレットを入れています。この、CD 必要な方は今日来ている、小林とめさんって方がいるんですけど、小林とめさんいますか？はい、小林さんに直接言っていただければ購入することができます。ここに連絡してもいいです。ぜひよろしくお願いします。ありがとうございます。それは真っ赤な枕じゃなくていいんですか？こういう感じのいいの？サンタクロースかなんだっけ雪だるまだ。ビバに出てくる女性なんですか。はい、では次はピートさんのボーカルのチキアマンズです。サビートなところに知らない方もいらっしゃると思いますので、簡単にご紹介します。チキアグマルカっていうのは、ボリビアの首都ラパスのですね、濃い名前、チキアグマルカというふうなところです。ボリビアのボルトーレっていうのはふるさと参加の曲が非常に多くて、自分たちの生まれ育ったそのふるさとを耐えるその土地のリズムなんかを用いながらやっている曲が多いんですけども、チキアグマルカ、ふるさとのラパスに対する愛情をですね、歌った曲です。ラパスに行った方もいらっしゃるかと思うんですけども、あそこにスリバチオのところにですね、イジバニ山というすごい象徴的な山がありまして、それをまさに自分たちのふるさとの象徴みたいな感じで捉えるんですけど、ちょうど私たちにとって、静岡県総務プラスの設置をしたその富士山、今日は残念ながら見れないんですけど、そんなような存在なのかなと思っています。ここら辺の子供あるあるなんですけど、北はって言ったら富士山のある方が北。本当に北は富士山の方だっていうような感じでですね、刷り込まれているぐらいですね、日々、富士山を見たり育ってきた私たちです。そういう思いも乗せながらですね、地球はまた与えたいと思いますので、どうぞお聞きください。はい
más, con tu poncho blanco, terminamos feliz, historia de piedra. No quiero morirme sin volverte a ver, ni la paz del alma, ay, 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 ay. Ni la paz del alma, ay, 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 ay. Ni la paz del alma. Siamo mani, cate